手軽に持ち運びができるモニター知ってますか？自宅やオフィス、コワーキングスペースなどどこへでも持ち運べるポータブルモニター、 ASUS 全スクリーン MV249C。 持ち運び用のキャディハンドルは便利なキックスタンドとしても使用できます。付属の C 型クランプのアームに設置すると、斜めに傾けたり水平方向に動かして視線の高さに合わせて使うこともできます。投資家の方がやるやつだ。付属のフックキットを使えばパーテーションやデスクの仕切りに吊り下げて設置でき、薄いからデスクを広く使うこともできます。これめちゃくちゃいいじゃん。ここからはモバイルモニターの話題です、はい、モバイルモニターって皆さんお持ちですか？持ってないよ。持ってないですよね。ないです、ないです。まあ、そうですよね、うん、まあ、コロナ禍でリモートワークが増えて自宅用に買った方も、まあ、実際に多いみたいなんですけど、ね、まあ、仕事用だけじゃなくてですね、映画やゲームを大画面で楽しむことができたりもして、意外にあると便利なモニターなんです、うん、はい、今回は軽くてですね、自宅からオフィスどこにでも運んで使うことができるモバイルモニター、うん、ASUS 全スクリーン MB249C をご紹介します。はい、ASUS ジャパン株式会社のジョージさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ジョージさん、こちらの新しいモバイルモニター MB249C、はい、どんな特徴のあるモバイルモニターでしょうか？はい、モニターとしても珍しい 23.8 インチという、まあ、大型サイズです。大きい、はい、通常モバイルって18インチとか16インチがメインなんですけど、うん、それも大きい23インチでございます、はい、またですね、一般的なモニターとしても、まあ、使えて、設置方法が3パターンある変わったモニターでございます、はいはいはい、1つ目が、まあ、今置いている折りたたみ式のキックスタンド方式が一つ、はいはい、キックスタンドが、ハンドルになっているので、それでキャリーできるんです。持ち運びができるキャリーハンドルになってます。で、モニターを12度から60度までの角度で調整ができる、はい、で、2つ目がパーテーションフックキットというのがついてまして、デスクや仕切りについているパーテーションにこうフックキットをつけて、よかったよね、吊り下げて設置ができる。ほんと幅取らないもん、はい、確かに。そして3つ目がですね、C 型クランプアームというのがついてまして、はいはい、斜めにかけたり、まあ、水平方向に動かしたり、視線の高さに合わせたりっていう設置ができる、3パターンがあるモニターでございます。はい、このモニターのポイントは23インチなのに持ち運びがしやすいことです、持ってみましょうか。はい、はい、一番力が弱そうな、はい、腕太いから、腕太いから、ごめんごめん、ヤクさんね、結構大きいよ。大きいですよ、重そうに見えますよね、はい、ここを持って、はい、わすごい、ここ、はい、はい、いきます。あー、え、軽っ。片手でいけるんですか？片手、結構大きいのに全然軽い、うんうん、あ、そうなんだ、すごい。私が持てるということはほぼ全員持てます。そうだね、はい、うん、ジョージさん、一般的なモニターってもっと重いんですよね、はい、そうですね、はい、およそですね、24インチですと、まあ、3キロ前後から4キロ近いものが多いんですね、モニターって、で、足がこう固定で置いてあるものが多いと思うんですけども、確かにね、はい、キックスタンドで動かしやすくなっております、はい、立てて使うことも寝かせて使うこともいろんな角度に調節ができるっていうことなんですよね。はいはいはい、はい、矢口さん、ではもう一つの設置方法、 C 型クランプアームっていうのも試していただいていいですか？はい、わかりました、はい、ジョージさん、この専用部品などは MB249C と一緒に入ってるんですか？はい、あ、全て付属しております。あ、そうなんだ、付属、はい、なのでもう買った状態で先ほどの3つのパターンがもう全部お試しいただける、そういうことね、はい、設置方法も難しくないんですか？あ、はい、このクランプ自体は、机の天板にこうかませて使うだけなので、はいはい、工具レスでそのまま取り付けることが可能です。もうそれは楽だ、はい、上に起こす、はい、はい、はめるだけです。お、あ、入った、カチッて、マジでそんだけ、めっちゃ簡単、はい、わ、これすごい、はい、いいな。で、この状態で首もそうやって振れるんだ、はい、振れますね。あらあら、こういう向きもできますし、上下にも、あら、これもできる、動かせますし、回転もかっこいい。いや、すげー、すごい、これついてくんの？はい、あとは前後にも動かせますので、お好きな位置に、何でもできるわ、はい、これで自由にいろんな高さ、いろんな角度でモニター見ることができるんで、寝ながらゲームやりたい時とか、いやー、いいですね、確かに、やりたいね、動かして自分の位置に。このですね、モニター、実はですね、すごいいい機能がございまして、モニターとパソコンやゲーム機やスマホなどはケーブル1本つなぐだけです。そうなんだ、はい、モニターと USB-C ポートである、搭載しているモデルで、かつUSB の給電機能に対応しているものですと、モニターからパソコンやゲーム機に電気の給電ができます、はい、
でかつそのケーブル1本で映像も出てくれる。モニターにはスピーカーも搭載されてるんですよね、はい、搭載されております。 MB249C はどんなシーンで使うと便利でしょうか、うんうん、そうですね、最初のご紹介にもあった通り、オフィスワークやそのリモートワークで、はい、まあ、パソコンとつなげて、まあ、大きな画面のお仕事ができるっていう点であったり、うんうん、あとはその展示会やお客さんのプレゼンでご利用いただける。さらにリビングに置いておいて、かつ書斎で使ったりとか、うん、まあ、ご自宅内のさまざまな場所でご利用いただける製品となっております、うん、はい、最近スマホの文字が見づらいななんてことがありましたら、こう大きなモニターにつなぐといいかもしれないです、うん、めちゃくちゃいいですよ。携帯なんか全然見れないんで、パッとこっちに映せばすぐスケジュールも台本も確認できますもんね。でかつスマートフォンでしたら給電もされるんで、バッテリーの減りの心配も、あ、そうか、つないだら、はい、ございません。はあ、素晴らしい。スマホやパソコンの小さい画面をケーブル1本で大画面に映すことができるモバイルモニター MB249C、薄くて軽くて持ち運びが簡単なんです。設置方法も3種類あります、はい、機能など詳しくは ASUS 全スクリーン MB249C の製品ページをぜひチェックしてみてください、はい、ということでこちらの製品いかがでしたか。持ち運びができるモバイルモニター ASUS 全スクリーン MB249C、 エンジョイでした。